はい、皆さんこんにちは、SYK 第1話のですねマインドセットの動画へようこそということで、今回はですね、成功するために絶対に今すぐやるべきことというお話をさせていただきます。もう絶対に今すぐです。今すぐやるべきことで、まあ、今ですねビジネスもっと売り上げ上げたい、収入上げたい、結果出していきたいという方いっぱいいらっしゃると思うんですけども、なぜ今自分は成功できていないのか、その根本の原理原則をここで一緒に見つめ直していきましょうというテーマで今回ねお伝えをさせていただきますと。で、まず最初になんですけども、これね、成功するためにね必要なことって皆さん何だと思いますかっていう話なんですね。何だと思いますか？ね、成功するためにはね、結構自己啓発とかもいろんなこと言われてますよね。例えば引き寄せの法則だったりとか、ね、それこそ行動力がある人は成功するよだったりとか、ね、それこそ自分の信念に自信を持っている人が成功するよだったりとか、お金のブロックを外すことが大事だよとかね、それこそ素直に受け入れることが大事とかね、まあ、自己投資が大事だよとか、まあ、それもそうなんですけども、いろんなことが大事と言われてる。その中でもですよ、この根本のある原理原則、これを守っていなかったら、どれだけ自己投資だとしても、どれだけ素直だったとしても、どれだけ行動力があったとしても成功できないんですよ。で、そのじゃ根本の成功に必要なこの原理原則、これが何なのかっていうことなんですね。で、これがですね、皆さん意外とこれ知らないだけどめちゃめちゃ重要なこと、これが思い出す回数なんですよ。思い起こす回数ね。で、例えば今皆さんがですね、成功するためにマーケティング学んだりとか、まあ営業学んだりとか、ビジネススキル学んだりしてると思うんですよ。で、フィギュアスケートとかね、まあ選手で例えばじゃあ金メダル取りましたとか、まあオリンピック選手いらっしゃいますよね。で、サッカーでワールドカップ行く人とかもそうですけども、やっぱ成功してる人っていうのは、例えばサッカー選手とかだったら、もういつもいつもそのドリブルのこととかサッカーのことをずっと考えてるわけですよ。で、それこそ、フィギュアスケートで、ね、金メダルを取った選手さんとかいっぱいいますけども、そういった人たちもやっぱりフィギュアスケートでどういう風にしたらよりね、得点の高いスコアが出せるのか、より美しいですね、エキシビション、まあ美しいフォームを出せるのかだったりとか、そういったことをずーっと頭がちぎれるぐらい考えてるわけですよ。で、これぐらいの思い出す回数、これが多ければ多いほど人は成功するっていう風に実際言われてるんですね。で、ビジネスにおいてもそうですよ。例えば結果出してる人は成功する人って、どういう風にしたらもっと売り上げを上げられるんだ、どういう風にすればもっと広告の CPA 下げられるのかとか、どういう風にしたらもっと成約率上げられるのかね、コンバージョンレートとか、どういう風にしたらもっと、集客できるのかとか、まあ、そういうところずっと考えてるわけですよ。お客さんの信頼関係を構築するのにどうすればもっとより良くできるんだろうっていう、この思い起こす回数が多ければ多いほど人っていうのは成功します。はい。じゃあですよ、じゃあこの思い出す回数がまあ多ければ多いほど成功するんでしょうと、まあそれはそうなんですけど、じゃあそのためには何をすればいいのかってことなんですよね。思い出す回数が多ければ多いほど、まあ、早く成功できるって話ですよね。まあそういう話だったと思うんですけども、じゃあそのためには何が必要なのかっていうと、そのために徹底的なインプットからのアウトプットですね。インプットからのアウトプット、これがめちゃめちゃ重要だよってことなんですね。インプットからのアウトプット、実際まあ僕の周りとかでも見てるのも、やっぱり経営者とかで年収何億何十億稼いでる人とか、やっぱりぶっちぎりで成功してる人でいっぱいいるんですけども、そういった人たちを見てても、やっぱり彼らに共通する共通点って、成功する前からこのインプットとアウトプットをずっと繰り返してるんですよ。で、成功した後もこれ続けてるんですね。僕もそうでしたよ。以前、企業駆け出しの時なんてもう銀行残高なんてもう3000もなかった。その時からずっと僕これやってるんですよ。もう自分の師匠ね、もう今でも累計12人ぐらいいますけども、自分の師匠の Facebook とか、もう YouTube の動画見て、まあためになったなと思ったら、こういうところはすごい気づきになりました。こういうところはまとま、学びになりましたと。ずっと書き続けたんですよね。そのメンターの、YouTube とか Facebook のコメントに。で、今でも僕それやってるんですよ。で、やっぱ僕だったら YouTube とかでもやっぱいろんな人を見たりしますけども、僕が直接面識なかった人に対してもそれを見て、あ、いいなと思ったら、その場で結構コメントしてアウトプットしてるんですけども、稼げてない時からやっぱ稼いでる、今稼いでる人ってみんなこのインプットとアウトプット繰り返してます。で、結果出る人とこれやってますね。で、僕の YouTube ライブとかいつも見てくださってる方とかも、やっぱ YouTube ライブのコメントとか、LINE アットの配信のトークでね、返信でちゃんとアウトプット返信くれる人、僕全部見てるんですけど、やっぱりそういった結果出る人多いなと思います。で、これぐらい徹底的なインプットとアウトプットがめちゃめちゃ重要で、人間ってそもそも忘却の生き物なんですね。忘却の生き物で、皆さんエビングハウスの忘却曲線って知ってます？エビングハウスの忘却曲線、まあ人っていうのはまあこれ学習してもですね、20分後には 42% 忘れますと、学んだことね。で、1時間前ですよ、見たこととか学んだこと読んだことって 56% 忘れてるんですよ、人間って1時間もね、そんなに人間って頭良くないですよ、言っておきますけど。で、1日後はもう 74% 忘れるわけですよ。で、まあ、だからこそね、人間って例えば嫌な記憶とかって早く消したいじゃないですか。だから、まあ、基本的に忘却機能っていうのが僕らの脳には備わってるわけなんですけども、この損失を利知っていないと成功できないです。で、じゃあどうすればいいのかってことなんですね。いや、1日後にせっかくじゃあ今日、例えばうちの SYK のサロンで学んだこと、コミュニティに学んだことを、明日には 70% 忘れちゃうんですよ。いやいや、違いますと。大事なのは、とにかく学んだら即アウトプットですと。じゃあ、周囲さんと、ね、インプットとアウトプットが大事だって言いますけど、学んだこと
を長期記憶に落とし込むためにはですね、長期記憶に落とし込むためには即アウトプットがすごい効果的です。で、これを1時間後にアウトプットしよう、じゃあ遅いんです。だって1時間 56% 記憶忘れてますよね。この 56% も忘却した状態でアウトプットするのか、記憶が全く新しい、もう本当に学んだら 0.5 秒後に即アウトプットするのかで、この後の記憶の定着率で全然変わってくるわけなんですよ。だから、20分後にも 42% 忘れてますと、1時間後 56%、 翌日 70% 忘れてますと、じゃあ学んだら即ですねアウトプットする、これがめちゃめちゃ長期記憶に記憶を落とし込む、それが大事なんですよ。で、学んだこと、いくらこの動画で5分10分見て学んだとしてもですね、これからいろんなノウハウシェアしていきますけども、忘れたら意味ないんですよ。で、時間の無駄なんですよね。で、時間って巻き戻せないですと。だから学んだらこれを即アウトプットすることによって覚えてるわけですよ。覚えていれば、じゃあどういう風にしてそれを元にしてもっとマーケティング成功させられるんだろうな、思い出す回数が増えるから早く成功できるんですよね、結果。だから言ってるんですよ、このインプットとアウトプットは本当にバカにしてやらない人多いんですけど、こんな簡単なことがみんなできないんですよ。成功できるかどうかって根本をたるとたったこれだけの違いなんですよね。でもみんなやらないんですよ。でもうちの生産もそうですよ。アカデミー生産も。ね、結果出る人みんなこれやってます。だから、ミシさんもですね、ぜひこの即アウトプットすること、これをね、ぜひ肝に銘じてやっていただきたいなと思います。で、最後にじゃあアウトプットの仕方ということなんですが、まずですね、自分なりにまとめてみるということですね。自分なりにまとめてみる。例えば、インスタの動画見ました。SNS 集客の動画見ました。じゃあ、こういったところを簡潔にね、ポイントを、じゃあ大事なことを箇条書きでまとめてみるでもいいですよ。で、二つ目、自分が疑問に感じたことがね、こういう場合どうなんだろうっていうのもちょっと明確にしてみる。で、三つ目、自分なりの気づきだったりとか、今後の対策。これは、じゃあ今日この動画を見て、じゃあ自分の場合に置き換えた時には、こういったところをもっと改善できるなとか、そういった対策とかを言語化するってことです。で、人間って言語化しないと認知できない生き物なんで、しっかりと、じゃあこれね、ただそれを学ぶだけじゃなくて、学んだことは一旦整理する。で、それに対して自分はどう感じたのか。そして自分なりの気づきだったりとか、じゃあそれを踏まえて自分だったらどうしよう。この自分だったらどうしようっていう、こう落とし込みが重要ですね。これをしっかりと言語化して、この YouTube のですね、これからね、全部 YouTube 動画限定公開上げていきますけども、この YouTube の動画のコメント欄にぜひね、皆さんアウトプットしていっていただきたいなというふうに思います。もう学んだら即アウトプットね。学んだら即アウトプットっていうのをぜひね、徹底していきましょうということですね。はい。これがね、まあ、今回第1話目のマインドセット成功するために絶対に今すぐやるべきこと、それはもう即アウトプットですよというお話でした。はい。ではね、今回の動画はこれで以上となります。ありがとうございました。